屋根を直すなら、屋根とか、トイの写真を、撮っといて、異常がないかっていうのを写真でも確認するっていうことが、おすすめといいますか、火災保険の内容を調べて、火災保険に、該当する修理かどうかっていうのを確認するっていうこともおすすめです。屋根の上からだけじゃなくて、屋根の室内側からちょっと屋根を確認してもらうこともできるので、押し入れの上に点検口みたいなのがある可能性があるので、小屋裏の部分、天井上の部分も確認してもらって、屋根の不具合を確認してもらう準備をしておくっていう、その3つがおすすめかなというふうに思います。